皆さん、おはようございます。くまさんの YouTube 農業大学、講師の夏木かりんです。今日も楽しく勉強していきましょう。これまで、醤油と味噌、それぞれ4回ずつにわたって勉強してきました。皆さん、これまでお付き合いいただき、本当にありがとうございます。最初は、醤油も味噌も2回くらいに収めたいと思ったのですが、調べれば調べるほど、奥深い世界が広がっていて、気がついたら4回ずつのシリーズとなっていました。もう少し短くまとめることができたんじゃないかと、今になって反省しています。でも、醤油と味噌の歴史や文化、作り方や逸話まで、とても奥が深くて、面白かったですよね。今日の講義では、これまで勉強してきた、日本を代表する発酵調味料である醤油と味噌について、それぞれのルーツや味噌と醤油の作り方の比較について、改めておさらいをしながら考察していきたいと思います。まず、醤油のルーツは、現在も日本各地に残る魚醤でした。醤油のルーツということはもちろん、味噌のルーツでもあるわけです。そうですよね。味噌と醤油って分かれたのはせいぜいこの400年くらいで、それまでは味噌と醤油はほとんど同じものとして扱われていました。日本は海に囲まれた海洋国家で、魚介類はとても身近な存在でした。そして発酵食品を作る上で、必要な塩作りはすでに縄文時代には行われていました。そのため、日本では早くも縄文時代から、魚を塩漬けにして発酵させて作る魚醤が利用されていました。2000年以上にわたって発酵食品を食べているなんて、私たち日本人は随分昔から旨味たっぷりの発酵食品を口にしてきたんですね。そして、こうした発酵食品の原料は、魚以外にもたくさんありました。魚のほか、肉、穀物、野菜を塩で漬け込んで発酵させたものです。これらは、ひ塩と呼ばれていました。この、ひ塩は日本固有の言葉で、当時、発酵食品全般を指す言葉として使われていました。一方、後年になって中国から発酵食品が渡来しました。これは醤と呼ばれ、日本古来のひ塩と似ていたことから、そのうち醤のことをひ塩と呼ぶようになりました。その後、鎌倉時代に禅宗の影響で殺生が禁じられたことで、様々なひ塩のうち、穀物を使ったひ塩が重宝されるようになりました。そして、戦国時代までは、日本における発酵調味料といえば、味噌でした。現在の感覚で言えば、日本の発酵調味料といえば、まずはやはり醤油だと思うのですが、当時はまだ醤油が登場していませんでした。そしてようやく、1597年に日本で醤油という文字が登場します。そして、この醤油の始まりとされているのが、和歌山県で生まれた、たまりでした。たまりは、1254年に中国の宋から帰国した革新が伝えた金山寺味噌が元になっています。金山寺味噌は大豆とお米、野菜に麹と塩を加えて数ヶ月間熟成させたもので、この金山寺味噌の熟成中に染み出した液体を舐めたところ、とても美味しいというので利用されるようになった。それがたまりでした。13世紀に始まったたまりはその後、東海地方に浸透していきました。そしてそこに、韓国由来のメジの作り方、つまり味噌玉の作り方が伝わって、その地域にあった金山寺味噌やたまりが影響を受け、現在の豆味噌とたまり醤油が始まった、と考えられます。たまりの始まりから、メジの普及、そして豆味噌やたまり醤油の製造までの流れや関係について、調べてもわからなかったのですが、おおむねそうした流れだったんじゃないかと思っています。現在、東海地方にあるたまり醤油メーカーのホームページを見ていくと気がついたことがあります。ほとんどのメーカーはたまり醤油を専門で作っているのですが、中には仕込んで染み出した液体をたまり醤油、残った固体部分を豆味噌として販売する、そんなメーカーもいます。おそらく当初はこうしたたまり醤油と豆味噌作りを一緒に行う生産方法が一般的だったのではないかと考えています。振り返ってみると、お隣の韓国では、メジを塩水と共に仕込んで、固形部分が天醤という韓国味噌、液体部分がカンジャンという醤油として利用しています。そのため、豆麹を塩水と共に仕込んで、固体部分を豆味噌、
液体部分をたまり醤油として利用するのは何ら違和感がないですよね。こうして調べていくと、たまり醤油と豆味噌作りはまさに兄弟のような関係なんです。染み出した液体部分が醤油で、残った固体部分が味噌なので、まさに兄弟です。でもこれは、たまり醤油と豆味噌に限った話ではありません。一般的な醤油と味噌を見ても、今では兄弟とはいかなくとも、少なくとも親戚関係は維持しています。まず、醤油と味噌は、ほとんど同じ作り方で作られています。確かに、醤油や味噌専用の麹菌や酵母、乳酸菌と微生物の種類が少しずつ違ったり、醤油作りには小麦を用いるなど、若干の違いはあるのですが、原料も製法もほとんど同じなんです。両者の作り方を比較しながら振り返ってみましょう。まず、醤油も味噌も2段階で作られます。麹を作る生菊、そして仕込みです。生菊のプロセスでは、麹作りが行われます。醤油麹の原料は、濃い口醤油や薄口醤油では、大豆と小麦を半分ずつ用います。たまり醤油では、大豆のみ。白醤油ではほとんど小麦のみを用いて、麹を作ります。こうした原料に、種麹を振りかけて麹菌を培養することで、醤油麹が作られます。麹菌は、でんぷんを糖に変えるアミラーゼと、タンパク質をアミノ酸に変える、プロテアーゼを生産します。一方、味噌作りにおける麹作りでは、使われる食材は、お米、麦、大豆の3種類でした。そして、利用される素材によって、味噌の味や風味は大きく影響を受けます。お米を用いて麹を作るのが、米味噌です。そして、大麦や裸麦を使って麹を作るのが麦味噌。さらに、大豆を使って麹を作るのが豆味噌でした。現在、代表的な醤油である濃い口醤油や薄口醤油は、大豆と小麦を半分ずつ用いて麹を作るのに対して、代表的な味噌である米味噌は、お米を用いて麹を作ります。豆味噌とたまり醤油の麹作りは、同じく大豆を利用し、さらに、豆麹というお団子を作る工程、いずれも似ています。でも、それ以外の味噌と醤油では、麹作りを比較すると、近しいものはあまりないかもしれません。麦味噌と白醤油は、麹の材料は同じく麦を用いますが、麦味噌は大麦や裸麦、そして白醤油は小麦を用いる違いがあります。そして、白醤油は着色を抑えるため、仕込む期間が極端に短いですが、麦味噌はしっかり熟成させるのが一般的です。味噌と醤油は、ほとんど作り方が一緒と言っても、詳しく見てみると、やはり違いはあるのですね。そして、こうして作られた醤油、味噌、それぞれの麹は、醸造タンクに入れられて塩水、乳酸菌、そして酵母とともに、仕込みのプロセスに入ります。ここでは塩が加えられるため、塩に耐性のない麹菌は活動を止めてしまいますが、生菊の段階で生み出されていたアミラーゼやプロテアーゼは活動できるため、原料である大豆やお米、小麦、または大麦を分解して、糖やアミノ酸に変えていきます。このうち、糖は醤油や味噌に甘みを与えて、アミノ酸は旨味を与えるんでしたね。そして、糖とアミノ酸は結合することで、醤油や味噌の持つ深い赤黒い色を生み出すアミノカルボニル反応を生じます。糖にはさらに大切なことがあります。それは乳酸菌と酵母の餌となって活動を支えることです。乳酸菌は糖を用いて乳酸や酢酸を生み出し、醤油や味噌に酸味を与えます。そして酵母は糖を用いて香り成分やアルコールを生み出します。麹菌が生み出したアミラーゼやプロテアーゼを用いて、大豆や小麦、大麦、お米を分解し、ここで生み出された糖を用いて、乳酸菌や酵母が乳酸や酢酸、香り成分やアルコールを生み出す、まさに微生物たちのバトンリレーによって、醤油や味噌は生み出されているんです。この仕込みのプロセスでは、味噌や醤油に大きな違いはなさそうですね。酵母や乳酸菌の種類や加える水の量、さらには熟成期間に違いがあるくらいでしょうか。講義の中では、醤油は味噌から分かれて400年間、まだ味噌から分かれる途中にいる、とご紹介しました。もしかすると、私たちのライフスパンくらいの長い期間で見ていると、
少しずつ醤油の作り方や味は味噌から離れていくのかもしれませんね。はい。ということで今回は4回ずつ計8回にわたって皆さんと一緒に勉強してきた醤油と味噌のまとめと考察をしてみました。いかがだったでしょうか？醤油と味噌を比較してみるとまた面白い世界が広がっていましたね。皆さんいかがだったでしょうか？正直に言うと私はもうお腹いっぱいです。醤油と味噌って当たり前にありすぎてあまり深く考えてこなかったのですが、そこには奥深い歴史や文化、そして多様な種類がありました。まさか味噌を探る中で東アジアの歴史を紐解くことになろうとは思ってもみませんでした。皆さんはどの点が特に面白かったでしょうか？今回の講義の中では取り上げられなかったことがたくさんありますので、皆さんもぜひ今回の授業をベースにして調べてみてください。きっと面白いことが見えてきますよ。今日の講義の最後に18世紀後半から19世紀前半に活躍した教科師である太田蜀山人の教科を紹介したいと思います。世を捨てて山に入るとも味噌、醤油、酒の通いじなくては叶わじ。この教科は世を捨てて山で隠遁生活を行ってはいるものの、味噌や醤油、日本酒がないと生活がつまらない、楽しみがないと歌っています。旨味が凝縮し、素材の味を引き立てるとともに満腹感や満足感を与えてくれる味噌や醤油は当時からなくてはならないものでした。そして日本酒はほろ酔い気分を演出してくれるばかりでなく、味噌や醤油など旨味のある食材と非常にマッチした飲み物なんです。蜀山人のため息とも言える教科に私たち日本人は200年経った今でも共感できます。生活様式は以前と比べて大きく変化しましたが、味噌や醤油、日本酒を求める感情に変わりはありません。海外旅行に行ったことのある人なら、最初は現地の美味しい料理を楽しみつつ、数日経つと日本食が食べたくなるという感情を持ったことがある方も多いと思います。それはもしかすると、私たち日本人には遺伝子レベルで醤油や味噌、日本酒の持つ旨味を求める感性が根付いているのかもしれませんね。そうした感性は古くは魚醤を利用していた私たちのご先祖様たちから始まっているのかもしれません。普段の生活ではあまり意識しないのですが、日本は非常に歴史の長い国の一つです。その中で育まれてきた伝統や食事、文化、そうしたものを理解していくことは、実は本当に大切なことなんだなと、今回実感しました。次回以降も、こうした日本食の歴史や文化、科学について、ぜひ一緒に勉強していきましょう。最後になりますが、今回の動画がいいなと思ったら高評価、チャンネル登録をどうぞよろしくお願いします。次回もまたお会いしましょう。それでは、また。